今回紹介するワンコは新潟県長岡市在住のフレブル好きよっこさん宅のあんこちゃん。コロコロした体型でわがままな性格。散歩に行くと疲れて歩かなくなるそうです。朝の散歩では小学生の登校班に混じって歩いたり、散歩の時には涼しい日陰で休むことが好きなようです。寝ている時はおじさんが寝ているようですと語る飼い主さん。寝言を話したり、夢の中で走っているのか足を動かしていることもあるそうです。人が食べている食べ物なら何でも食べたがる、美味しいものに目がないあんこちゃんでした。2K ニュースでした。